朝鮮労働党総書記で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員長である、敬愛する金正恩同志が12月4日、第5回全国母親大会で、家庭と社会に対し担っている母親の本分についてという、綱領的な演説を行いました。金正恩総書記は、党中央委員会と共和国政府の名で、第5回全国母親大会の参加者と、大会で共産主義的母親栄誉賞を授かった母親たちを改めて熱烈に祝う。平凡で素朴でありながら、困難の前では最も豪気で強い我々の母親たちが、いつものように愛国の道に一生をためらうことなく捧げる真の手本となり、この国の津々浦々で数多くの英雄を立派に育て上げる根となってくれたので、我が祖国の輝かしい今日があるのである。第4回全国母親大会から今回の大会までの期間は、我が党と祖国の歴史において最も困難が厳しかった14年と一致している。決して容易には迎え送ることができなかったその日々と月々には、祖国に対して子供に対して常に堂々と生きるために苦労を楽しみとし、難関を踏み越えてきた正義感の強い剛直な母親たちの群像がはっきりと刻まれている。今日、我々が持つことになり、我々が誇らしく思っているすべてのもの、共和国の高い権威と強大さを象徴するそれらすべてのものは、祖孫の母親たちが高潔な心で綴ってきた歴史と、英知に富み勤勉な努力で積み上げてきた功績とともに、歴史に末永く残るであろうと述べました。そして、母親たちの心が強ければ、国の礎石が強くなり、母親たちの精神世界が高潔であれば、革命のバトンがしっかり引き継がれ、朝鮮式社会主義の本体が変わらない。我々が今日このように母親大会を盛大に行うのは、世代と世代を継いでいく母親たちの誇らしい歴史と伝統の連綿とした継承の中で、この朝鮮の未来が明るく輝いているからであると述べました。また、我が社会の主力となり、強大な我が国家を支えるべき新しい世代を立派に準備させるのが、第一義的な革命課題である。人生で第一歩が重要であるように、家庭教育と学校教育、社会教育の中でも、家庭教育が第一を占め、ここでも母親の影響が特別重要である。母親たちが我々が直面している現在の難局の鮮明さとその原因、このような環境の下でも壮大な変革が起こっている秘訣についてよく知ることが重要である。母親たちから我々が達成している今日の勝利について誇りと自負を持たなければならず、何をもってしても否定できない我が党の政策の正当性と真理性をよく知り、敵のあらゆる企図とすべての偽善を徹底的に排撃すべきであると強調しました。金正恩総書記は、すべての母親が子を多く産んで育てるのが、すなわち愛国であることを明白に認識して積極的に立ち上がるとき、我々が目標とする社会主義強国建設事業は、それだけ早められるであろうと述べました。そして、党組織と女性同盟をはじめとする勤労者団体組織で、母親たちが家庭と社会に対し担っている本分を全うしていくよう、積極的に導き助けることについて強調しました。また、共産主義的母親の対立を増やしていく上で提起される原則的問題を明らかにし、党組織と女性同盟組織では、母親たち自らが家庭と社会に対し担っている本分を自覚し、子を多く産んで忠実に育てるよう啓発させ、心から助けてやらなければならないと強調しました。金正恩総書記は、この世で最も良い人民であり、誰よりも苦労や辛苦の多い我が人民に、一日も早く幸せで文化的な生活を与えようとするのは、我が党の宿願であり、これには代々抱いてきた我々の母親たちの夢が乗せられているとし、我が党はこの世で最も強靭で美しい母親たちと、母親たちが最も愛する息子と娘が願うすべてのものを一日も早く実現するために、一層力強く戦っていくであろうと述べました。
第5回全国母親大会が12月4日に続きました。大会場に朝鮮少年団祝賀団が入場して、祝賀し偉大な母親に栄光を捧げますを朗唱しました。大会では討論が続きました。ハムギョン北道スン第一中学校講座長のアンチュンヒさん、朝鮮人民軍第479軍部隊軍人家族のアンミョンシルさん、チャンソン軍革命史跡地管理長、ルピョン革命史跡地開設係のカンヘギョンさん、体育省貿易管理局労働者のバクミョンスクさん、南部市ワウド区域新源里病院医師のカクウンギョンさんなどが討論しました。大会では祖国の不況繁栄に特筆した貢献をした女性たちに新しく制定された共産主義的母親栄誉賞が授与されました。朝鮮労働党中央委員会の委任によって、朝鮮労働党中央委員会政治局常務委員会員で朝鮮民主主義人民共和国国務委員会副委員長であるキム・ドコフン内閣総理が、国産軍特殊農場農場員のリー・ファスクさん、土産製鉄所補修職場労働者のリー・ヒャンスクさんなどに、共産主義的母親栄誉賞の賞状と贈り物の賞書、金の指輪を授与しました。朝鮮労働党総書記で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員長である敬愛する金正恩同志が、高揚的な演説、家庭と社会に対比になっている母親の本分についてを行いました。金正恩総書記は演説で、ひどい苦難の中で勝利を創造し前進する我が祖国の栄光の歴史の中で、真の愛国の手本、数多くの英雄を立派に育てる根となってくれた、最も正義で硬直な我々の母親たちの不滅の功績を重ねて高く評価し、党中央委員会と共和国政府の名で、大会の参加者と大会で共産主義的母親栄誉賞を授かった母親たちを、今一度熱烈に祝いました。金正恩総書記は、我が社会の主力となり、強大な我が国家を支えるべき新世代を立派に準備させるのは、第一義的な革命課題であると述べ、すべての母親が我が社会主義建設の前途と、遠からず到来する変化した理想社会に対する信念と楽観を持って、社会と家庭に対し担っている責任と本分を全うしていく上で堅持すべき綱領的な指針について詳細に言及しました。金正恩総書記は、社会主義、共産主義という美しい地盤で子供たちを立派に育てようとする母親たちの夢と念願を最善を尽くして実現することを栄誉ある任務とし、より力強く戦っていくという朝鮮労働党の確固たる意志を鮮明し、この地のすべての息子娘の心まで合わせて、全国の母親の健康と幸福を心から願いつつ、第5回全国母親大会の閉会を宣言しました。5日、偉大な党中央が第5回全国母親大会の参加者に贈る贈り物の伝達式がありました。朝鮮労働党中央委員会政治局委員の党中央委員会リ・イルファン、キム・ジェリョン、パク・テソンの各書記、朝鮮労働党中央委員会リ・ドーソン部長と関係者、大会参加者がこれに参加しました。リ・イルファン書記が伝達の辞を述べました。李書記は、敬愛する金正恩総書記は、大会の参加者が、一家の嫁、妻で母であることを考慮に入れ、贈り物の品種を好みに応じて選ぶよう詳しく教え、その準備を党中央委員会的な事業に重視し推進するようにした。皆が健康な身で、偉大な金正恩時代を輝かせる忠誠と愛国の道で、母親の誉れ高く崇高な本分を全うすべきだと述べました。ついで、贈り物の明細書が参加者の熱い感動と熱烈な拍手の中に手渡されました。南部市革命自責館が開館しました。3日の開館式に、朝鮮労働党南部市委員会リー・ジェナム責任書記と関係者、
建設者、自治機関の従業員、市内の勤労者、青年学生が参加しました。開館の辞について発言がありました。ついで参加者は解説を聞いた後、自治機関を見ました。自治機関は、南砺市を近代的な港湾文化都市に、国の重工業と軽工業、農業の発展で大役を果たす地域に作るため、心血と労苦の限りを尽くした、偉大なキム・イルソン主席と偉大なキム・ジョギル国防委員長、敬愛するキム・ジョン総書記の指導の業績を見せる写真と、多くの物件資料が展示されています。ハムギョン北道の金属工業部門で、今年の人民経済計画の達成に邁進しています。キムチェク製鉄連合企業所の労働者技術者は、溶泉の質を高め、酸素の生産性を高めるためのイノベーションに力を入れて、鋼材の生産を計画通り進めています。チャンジン製鋼所では、流鉄の生産を増やすための技術的対策を徹底させて、計画達成で高い実績を上げ、能力拡大工事も同時に進めて成果を上げています。無酸鉱山連合企業所では、数台のクラッシングミルの取り付けと長距離ベルトコンベヤーのベルトの交代を短期間に終え、製鉄所により多くの鉄製鋼を送るため励んでいます。チョンジン鋼材工場でも、年間計画を繰り上げて達成した勢いで、大衆の創意性に働きかけ、生産成果を拡大しています。2023年、2024年、朝鮮民主主義人民共和国サッカー一部リーグ戦が4日から始まりました。リーグ戦は3段階に分けて行われ、4月25日チーム、両面チーム、ソベクスチームなどが出場します。以上でこの時間のニュースを終わります。担当は新日本にいるオーユンスクでした。こちらは朝鮮の声放送です。温かい愛情。平壌靴下工場の労働者は、助け合い導き合いながら、甲斐ある労働生活を送っています。誰もが高く掲げた今年の生産目標を、是が非でも達成する一年に燃えています。その工場に温かい愛情があふれています。先日、工場に就職した女性従業員の中には、両親が障害者のキム・ウンミさんもいました。これを知った工場の管理職は、ピョンチョン区域アンサン第一という町にあるキムさんの家を訪ねました。思いのほか、娘の工場の幹部たちを迎えた両親のキム・チャンヨン・チェイヨンゴクさんは、多くのことを考えさせられました。不自由な身で子たちを立派に育てた老をねぎらい、家庭訪問が遅れたことを詫びるその言葉に、二人は胸が熱くなりました。互いに尊重して協力し、不自由な人、困難な人にもっと関心を寄せて助けるのが、日常のこととなっている朝鮮の社会主義制度のもとで、多くの人の思いやりの中、幸せに育ったキム・ウンミさんでした。この日、多くの生活用品を持たせ、健康と家庭生活の隅々にまで気を配るありがたい人たちの姿を見て、両親は娘にこう言いました。このような制度のため一生懸命に働き、必ず模範労働者になるんだよ。温かい愛情、交代してお話ししました。晩年を楽しく。諸村には諸村民主主義人民共和国高齢者保護法があります。男子60歳、女子55歳以上の公民は、この法の保護を受けます。分けても、このいない高齢者は、国家が全責任を負って顧みています。諸村労働党の高齢者保護政策によって建てられた、平壌老人ホーム、高齢者の幸せな住処です。民族色の濃い入りもや屋根の伝統建築で、テドン川の岸辺にあります。
平安老人ホームは敬愛する金正恩総書記が格別感心する中、1904年2015年8月に開院しました。総書記の直々の発案と設計から資材の供給に至るまでの細やかな指導によって立派に建てられました。金正恩総書記は平壌老人ホームを何度も訪れ、年寄りの体質と心理に合わせて情緒生活や身体鍛錬などが十分できる一切の条件を整え、楽しい晩年を送るよう細やかに気を配りました。また高齢者が党と国家社会の関心と思いやりの中、革命の先輩年上として敬われ、晩年を送るよう全ての条件を整えるようにしました。平壌老人ホームには年寄りたちの健康と物質文化生活に必要な一切の条件が揃っています。国レベルで対策が講じられ、栄養分析表による食事といろいろな補い薬が供給されています。また専門病院で定期的な総合検診を行っています。諸村にはこのような老人ホームが各道に築かれています。このように諸村の高齢者たちは国の人民的施策と社会的な保護の中、楽しい晩年を送っています。晩年を楽しく、講談師とお話ししました。